羽星使う。羽星を道具として使ってみた。しかし何者か。うわ。装備もできねえもんな、羽の星。羽の星なんだ。なんであそこにあったんだ。うわ、これどこにも行けねえよ、この場所。あれ？なんだろうこれ。小屋がある。何これ？ん？足元を調べた。命の木の実、木の墓を調べた。特に変わった男ない。うわ、ちょっと待ってくれよ。もうボロボロだよ俺。え、ワンちゃん。ワンワン、ごめんな、荒らさせてもらうぞ。あれ、この人もドワーフじゃね？なんだおめえ、旅のもんかい。ここは見ての通り木こりの家だ。にしてもしけたずらしてんな。おらよ、新陰気くせえガキはでーきれなんだよ。てめえみてえなガキはさっさと山を降りやがれ。東南に行きゃ城があっからよ。なんか物はくれる？あ、川の鎧あった。ありがとう。ちょっとこれだけもらうな。まあこんなバブルスライム一匹に、苦戦してるからな。普通に戦ってたらまあ死んでたよね。あれ、今西南来ちゃったけどこれ大丈夫かな。東南行けって言ってたけど西南来てるけど、こんなトンネルを掘るとは。トルネコってのは偉いやつだ。ここは西のエンドルと東のブランカをつなぐ トンネルです。めっちゃ南西来ちゃったけど、もしトルネコというものにあったらこのジジイが心配していたと伝えてください。旅の方、トルネコいる？こっちに来るとエンドールだよな。エンドールみんながいるんじゃねえか。エンドール来た。よ、エンドールの城下町にようこそ。どうも。ん？お城だよ今。リック王子とモニカ姫の結婚式やってんの。え、こと結婚。え、待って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 。え、待って。どんぐらい時間経ってんだこれ。どうも。占いはいかがですか？大丈夫です。え、だってお金ないじゃん。あ、でもいいか。10ゴルトぐらいいや。では、あー、待って、ミネアじゃん。あなたの周りには7つの光が見えます。まだ小さな光ですが、やがて導かれ大きな光となり。え？もしや、あなたは勇者様。あなたを探していました。弱なる者を倒せる力を秘めたあなたを。私と姉のマーニャ、あなたと共に暗黒の力に対抗すべく運命づけられた者。うわ、この世界にはあな私たち姉妹と同じ運命を背負った者がいます。まだ見ぬ彼らと力を合わせ、地獄の帝王の復活を阻止するのです。勇者様、私たちを導いてください。あ、待って、あー、仲間にやった仲間にやった心細かったよ。ちょっとの間だったけど、ごめん、コードが途切れた。最後まで仲間になった BGM 聞けなかった。さあ参りましょう。姉のマーニャは今日も懲りずにカジノで吸ってるはずです。うわー、だいぶだな。あー、もう鼻水と涙でもぐちょぐちょだよ顔が。愛と信頼のゴールド銀行へようこそ。ゴールド銀行になってんのここ。皆様の大切なお金を。あ、そうなんだ。1000ゴールド単位で手数料などは。あ、ヒュソロ様は。あ、大丈夫です。うわ、ミネア強い。待って、お金は。あれ、彼ら彼女らの所持金ってこれ反映されない感じっすかね。あ、そういう感じっすか。あ、間違えた、上行っちゃった。あれ、上にもあったんだこれ。銀融詩人がいる。どうも。エンドールの姫とボンモールの王子が結婚したことはとてもいいことです。こんな時代ですから、せめて人間同士の争いはさ。ああ、そうだよな。はあ、ずれ。おい、ちょっとどこにいる。あ、いた。おい、行くぞ。おいおい、よ、なーに、邪魔しないでよ。姉さん、やっぱりここだったのね。じっく。もう、私が占いでか稼いでも全部カジノに突き込んで、私たちもう一文なしよ。あ、だから枯れなかったの。ごめんなさい、ごめんなさいじゃねえよ。お前、金さえあれば、もうちょい俺装備整えられたもの。ほん、こちらの方は？私たちが探していた勇者様よ。わお、ちょうどいいじゃん。よし、これから先は勇者様に養ってもらうことにしましょう。いや、最低だな、最低だな。なんちゅう仲間の加わり方よ。うわ、今よろしく頼ます。
鼻かも。うん、袋の中に仲間の持ち物が追加された。やったー、さあ行きましょう。東に行けば何かが見つかると。占いにはそう出ていますわ。金だけはねえ、金だけはねえよ。あれ、結婚式の話はいずこう。うん、むやみに走ったり大声出したり。そうだね、王様に。ああ、我が国。ああそうだね。おー、待って、結婚式どこ。フリシモスによると、事故で。そうだね、急行クリアの進化を遂げたらしい。あまりの無誤さに。うん、あ、凄さにな。あ、その能力のあまりの凄さに、この世に存在してはならぬものと神々が封じ込めたとある。いわば進化論から外れた生物だったというわけだ。うん、この話あったよな。究極の進化を遂げたんだから。究極に体が大きくて究極に体重が重いってことよね。うん、何を言ってんだ。いけないわ姉さん。姉さんの頭で難しいことを考えると熱が出て倒れるわよ。あー、一気にちょっと柔らかくなった。ここの雰囲気良かった。さっきまで重かったもん。つれーよ。どこで結婚式やってんの。うん、すっげー大々的にやってる。そこで傷をするんだ。ああ、イライラするな。ほら、肩を抱き寄せて。あ、いいよ。あ、来た。ああ、キスしちゃった。チューした。チューした。チュー。チュー。せめて食事も振る舞ってくれれば毎日でも来るんだけどな。おお。うん。何言ってんだろう。何喋ってんだろう。あれ、また。うん。あ、また。うんうんうん。チューすん。毎回、何回チューすんの。何回チュー、何回チューすんの。私も、もし素敵な人に求婚されたら、それも神のお導き、シスターはやめちゃうかも。いいんじゃねえか。ウィーク結婚なんて人生の墓場ですよ。神さんに最近冷たくてさ。それは愛情が足りないんじゃねえか。しかし、この結婚式は一体いつまで続くのか。いや、本当に思った。何回キスすんだ。ああ、私も結婚したくなっちゃった。なあ。結婚式というのは、いつ見てもいいものだな。ねえ。いいな。くっそ、モニカ姫は俺たち船乗りのアイドルだったのに。だな、レベルがな、足りねえからな。ちょっと東の町行っちゃおうかな。金ねえしな。こいつらのせいでな。先が思いやられるぜ。じゃあ東行くか。あ、ここじゃね。あ、俺すぐにでもここに来るべきだったんじゃね。あー、トルネコいるかな。よ、こんちゃ。ここはブランカのお城だ。カサブランカとかな、ブランカか。あー、上の方とか行けるな。宿に泊まってる銀遊詩人さん、こんにちは。この国には古くから伝わる言い伝えがありましてね。邪悪なる者目覚めるとき勇者もまた目覚めんと。うん、勇者が勝つか邪悪なる者が勝つのか、勝敗に関する予言は一切ないんですね。予言がないということはこれからの私たち次第ということなんでしょうけど。全て委ねられた。いや、この予言のせいで村がひどい目にあったってのもあるけどな。過保護に守られすぎた。でもあの人たちのおかげで今日まで生きてこられたのかな。でもそのせいであの人たちはね、帰らぬ人になってしまったわけだけど。おじいちゃん、この世はもうおしまいじゃ。自国の手を倒すはずだった勇者様が魔物たちに殺されたそうじゃからな。ここにいるけどもね、噂ではトルネコという男がキャラバン隊を雇って東の砂漠を越えたそうだ。あー、そっち行かないといけないんだね。王様に会うか。王様はこの上におられる。ブランカ王は身分に関係なく誰にもお会いになる方だ。こんにちは。クルリンクルリンラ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 ン。あれ、あなたどこかでお会いしたかしら。それ、あ、いや、やめよう。王様どうも、こんにちは。よくぞ来た勇者を目指す者よ。そなたもまた世界を救うため旅をしているのであろう。ほほ、ヒュソロと申すか。良い名前じゃな。ではそなたがするべきことを教えてしんぜよ。地獄の帝王が蘇るのを何としてでも阻止するのだ。そのためには世界中を旅して帝王についての言い伝えを集めなければならぬであろう。その他の活躍を期待しているぞ、ヒュソロよ。どこぞの仏とは全然違うな。ちゃんと情報くれる。勇者を目指すものよ。なんて言われると私も勇者になれそうな気がするわね。王様には煽られてその気になって旅に出た人がたくさん いそうですね。本当な。この国より東に行けばそこに広大な砂漠が広がっておるのじゃ。しかし馬車でもない限りとても砂漠は越えられますぞ。まずまずやないじゃ。噂ではエンドルの姫とボンモールの王子が近く結婚するとか。羨ましいでは。え、今ちょっと結婚式を挙げてる最中なんですの。私も見に行きたいわ。あの、15回ぐらいしてた。どうも。昔々北の山奥に天女が舞い降りたそうです。天女、
ドライヤーで、カッパの皿をさ、乾かして先に行くやつ。そして、木こりの若者と恋に落ち、二人の間にはそれはそれは可愛い赤ちゃんが生まれたとか。え、その赤ちゃん嫌ですわ、こんなの。おとぎ話に決まった。これが俺の父ちゃん母ちゃんの話か。うん、確か天空の装備ってのがさ、天空人と人間と、てか天空人じゃないと確か装備できないんじゃなかったっけ。死んじゃう。やべえ勇者が死んだ。勇者が死にました。早くも。え？めっちゃビビったんだよ。どうしたどうしたどうした。ごめん、今ね、ここから始めようと思ったんだけど、めっちゃワンちゃんが来てくれた。何ワンちゃん、どうしたん。ワンワンワン、どうしたん。疲れてきちゃったね。今日はこの部屋、小屋で休ませてもらいましょうよ。人里離れた場所に住んでる人って気難しい人が多いそうですよ。この前会って気難しかったもんね。でも俺ちょっとさ、あれなんだっけ、ブランカだっけ、あそこでさ、なんだっけ、ほら、天使だっけ、天使と木こりがねえ恋仲になって、で生まれた子供がどうのこうのみたいな話あったじゃん。ここ戻ってきたんだけど、え待って、えあのさ、俺天空のシリーズこれ覚えてたのが、あれ天空人の血筋の人は天空シリーズ装備できるんだよね。うん、ロト、天空の剣とか鎧とか盾とか装備できんだけど、これもしかしてだけどさ、あんた俺の父ちゃん？もしかして。なんだまたおめえか。てめえみたいなガキは一晩と思って行きやがれ。あれこの人俺の父ちゃんなんじゃねえの？なんかそんな気がしてならないんだけど。みんななんか話する？ん？てめえいつまで寝てんだ、さっさと出て行きやがれ。あれみんななんか言う？素直に泊まっていけって言うのが恥ずかしいもんだから、言葉が乱暴になるんでしょうか。はあ、よく寝た。口は悪いけどおじさんって結構優しい人じゃないの。多分昨日の夜めちゃくちゃ豪華な料理振る舞ってくれたんだろうな。他が語ってくんね。ああ、なんだって、この俺が言葉遣いは俺が親切な男だって。やめてくんな、ケツがかゆくなる。普通にいい人やんけ。あー、いやこの人が父ちゃん説あるな。わかんないけど、うん、照れるとお尻がかゆくなるなんて随分と変わった体質の持ち主ですね。そういうことじゃないよ、表現だと思うよ。みんなやお前純粋か。ああ赤くなっちゃって、おじいさんって照れ屋さんなのね。このおじいさんに対してここまで、なあ、待って、ワンちゃんここまでついてきてる？もしかして、あれワンちゃんさすがにこっち来ねえよな。あ、まあさすがに来ねえか。あれ、例えばだけどさ、このあのおじちゃんがさお父さんだとすんじゃん。この墓ってお母さんの墓じゃね？あれそういうことな。俺ブランカで誰に聞いたんだっけな、ごめんね、1週間前に撮ったからさ、もうちょっと記憶が半減されてんだけど、うん、であれからね俺レベル上げたんだよね。うん、ゴールドもまあ溜まって、うん、ヒュソロ俺自身11レベルになって、ミネアマーニャ兄弟は、まあ、姉妹は14レベルになったという感じだね。エンドールに来て以来いつもミネアと一緒だったから、ヒュソロがいると新鮮ね。うん、ヒソロさんに出会えて私たちの旅もようやく始まった感じがしますわ。いろいろあったじゃん、もう姉妹のお二人さん、ちょっとお話聞いてくださいます？本当にちょっと本当いろいろありすぎてさ、で多分ねこっちの方に行くんだよね、なんかあるな小屋が。俺ずっとこの東の方でレベル上げまくっててさ、うん、でまあ、とりあえず攻撃しまくってれば勝てんな。いや結構強くなったんだよ俺がさ、見てみこの攻撃力。うん、いやあのミネアさんよりも攻撃力高くなっちゃったね。うん、やったぜ、レベルもまあまあ上がりそうだしね、お金も貯まるしね。うん、遺跡はヒソロにお任せ、なんだったらずっとエンドリーに立て、あたしは構わないわよ。カジノに入り浸んじゃねえ、俺の金まで作んなよ、使うなよお前。ごめんな、今ね
ベロのさ、あの左側があのあれ、擦れすぎて今あの死んでるから口内炎っていうわけでもないんだけど、あのね、ベロの左側がめっちゃヒリヒリすんの。多分喋りすぎたかな昨日。なんかやけにねテンション上がりまくっちゃったから昨日。まあいつも喋ってんだけどさ、いつも以上に喋りすぎたわ。そうそう、今みたいにいつでも話しかけてみてね。気が向けば何か話してあげるからさ。他はヒストロさん、あ、姉さんがわがまま言っても無視してくださいね。一度いいことを聞くとつけ上がるんで、常に心を鬼にして厳しく当たってください。なんだろう、お姉ちゃん子供か。まあ、とりあえずこの町に寄って、あ、馬車あるじゃん。ひー、あー、この馬車絶対俺必要じゃん。ちょっと一旦宿屋行く前にお邪魔します。そういえばトルネコの場所さ、モンスターズ3で言ってたよね、トルネコ自身が。あ、遥か彼方まで砂漠が広がってる。馬車でもなければこの広大な砂漠を乗り越えることはできないだろう。あー、馬車ここにあるんだよな。え、待って、こんなんくれるわけねえじゃん。そうそう、誰この人、ホフマン。あれ、なんか名前知ってんな、ホフマン。あれ、なんかホフマンさんっていなかったっけ。あれ、世界を救う旅をしてるから馬車を譲ってくれたって。ダメだダメだ、嘘の匂いがする、信用できないな。まあ世界を平和にする旅なんて二の次な気がすんな、俺の勝手な解釈だけどさ。勇者だからといってそんな清い心のやつとは限んないじゃん。まあヒューソロ、まあ俺自身だからそうだけど、俺の目的は違うよ。完全にさ、村を燃やされたねえ、そのことへの反逆っていうか、なんだっけ、やばい、言葉が全然出てこねえな。言葉全然出てこねえけど、まあ清い心ではやってないよね。あんたには悪いが、俺は誰にも会いたくないんだ。さっさと帰ってくれ。え、嫌だよ。わからねえ人だなあんた。そこまで食い下がるなら俺の話は聞かせてやるよ。これでも俺は昔はあんたみたいに旅をしていたのさ。ある時世界で一番大切な宝が隠されているという洞窟の噂を聞いたんだ。あれこれ東側の洞窟の話じゃね。俺は友達と二人でその洞窟に入ったよ。でも一番の友達と思っていたのに、突然俺を裏切って、つくしょ、くそ、こう嫌なことを思い出したじゃねえか。もう誰も信じねえ、帰ってくれ。お前が自分で話したんじゃねえか今。なんかある、15ゴールドありがとう。ん、何これ、お弁当、お弁当、腐ってそうだけどね、あんなとこに入ってたお弁当。どうも、困ったな。この砂漠も馬車でなら越えられると思ったのに、持ち主があれではな。あの人何やろうとしてんの、馬車持ってて。馬の世話ちゃんとしてんのかな。馬車の持ち主に会いましたか。あいつは私の一人む、あ、一人息子、あ、そうなんだ。あいつは以前、仲間と一緒に東の洞窟へ行ったんです。でも、馬のパトリシア、パトリシアちゃん、リゼロの、あの子と同じだ。あのスバルの持ってる竜、血まみれのあいつを背中に乗せて戻ってきて、そこまでされたん。それ以来あいつは人を全く信じなくなってしまったのです。洞窟で仲間と何があったのか私にも話してくれんのです、親父である私にも。そっか、ダメなお父さんね。父親なら父親らしくガツンと息子に席をかましてやんなさいよ。その東の洞窟に行けば、ホフマンさんの人間不死を治す何かが見つかるでしょうか。でも実はその親友が助けてくれたみたいな話になったりしないかな。何もねえか。じゃあ行くか。なんかそうもなりそうじゃない。実はその親友が助け、なんか一人だけ助けてくれたみたいな、自分は犠牲になっちゃったよみたいな展開も意外とありそうじゃないかな。そう、俺ここら辺でずっとレベル上げてたんでね。ブランカの南東の砂漠はどうやって越えたらいいでしょう。徒歩なんかではとても越えられそうにないし。ああ、マーニャさんは何も言わねえか。マーニャ姉さん、しっかりしてくれ。とりあえず大鶏は、ああ、どうしようかな。まあ、とりあえず MP もったいないから殴り倒して終わりでいいや。殴りゃ終わるもん。ヒュソロこんなレベルだからね、強いぜ。1のダメージ。あのね、一応防具系も強いのにしといたから、結構楽だと思うよ。殴って切っておけばもう終わりだからね。やったぜ。あ、意外と経験値もらえたな。大鶏さん最高。で、ここだね。ミネア。何も言わないの。何も言わないの。これは
これについても何も言わない。え、勇者帰り行きすぎん。あ、俺か、俺が帰り行きすぎんのか。えぐくない。もろそうだったとはいえ、さすがこれ敷戸なんだ、敷戸だったんだ。もろそうな壁ではあったけど、なに、あ、あ、先行くしかねえか、チキショー。あ、ガンジョさん、あー、一人はとても扉開けられない。あれー、あ、いた。おい、どこ行った。おい、一人すんじゃないよ。おい、なに、なんでそんなとこいんの。え、何やってんの。あー、よかった、助けに来てくれたのね。私たち、あなたがきっと私たちを探しているだろうとずっと待ってたんですよ。待ってたらあそこで立ち止まってくれ。そうそう、どんなに待ち焦がれたことか。ありゃ、あれ、なんかこれ怪しいぞ。あなたが地獄に落ちるのね。あっと、泥、え、じゃあ、ベロベロ。二人ともなんでこんな姿に。とりあえず呪文、ギラ覚えたからギラ行こう。よいしょ。よいしょ。殴った方が早いな。あ、マヌーサめんどくさい。ダメージ受けない。あ、めんどくさい。当たらない。やっべ、ギラの方がいいかもしんない。呪文の方がマヌーサってさ、ないもんね。消し去ろうぜ、ニフラムで。そういえば俺、ニフラム一回も使ってねえな。あ、終わるな、これ。メラでいいんじゃない最後。メラで終わろう。メラ。メラ終わったわ。あ、弱かった。結構弱かった。あー待って、いやー、待って、あの、お二人さん、どこ、ちょっとマジで。一人は寂しいで。あ、いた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 。おい、おい、おい。やっと助けに来てくれたので、一体何やってたのよ。さっき上で私たちの偽物に襲われてくるのが遅れたですって。ああ、もうそんなことどうでもいいわ。このままじゃ食べられちゃうわ。そうそう。あいつらに一滴残らず、生き血を吸われて死んでしまうわ。あ、あたしらじゃなく、あんただけがね、あれ、あれあれ、今回こそは本物だと思ったのに。なんでめんどくさい。あー、やっべ、あっち吸血コウモリからやった方が良かったかな。あっちだってデバフやってくんじゃんね、攻撃。まあまあ耐えられんだ。あれ、姉妹あの二人どこ行っとん。力貯められとる。あ、でもまあとりあえずギラやっていこうか。ギラあるのみ。燃やし尽くして、あと2体だね。あと2体も普通に攻撃やってれば終わりか。うん、攻撃やろ。攻撃一撃でいけんじゃないこれ。あ、いけたわ。あ、なんだ、ギラやんなくてもこれ一旦で倒せんだったらそれでよかったな。あ、終わったわ。弱い。922の経験値。レベル上がんないんかい。あれ、あれ、こっち、おーい、おーい、ちょっとマジ信用できないな、二人。本当にあの二人なのか。待って待って待って。今度はどうなんすかあんたら。あい、ヒソラ、よかった、助けに行ってきてくれたのねって言うと思ったでしょ。でももう騙されないわよ。ヒソラに化けた偽物め、今度はこっちから行くよ。あー、この二人本物だ。ちょ待って、待って、姉さん、この人は本物のヒソラみたい。私には分かるわ。ほんとかな。んじゃ問題、エンドールのカジノで吸ってたのはミネアである。どう合ってる。いいえ、一応正解だわね。どうやら本物みたい。いや、一問でいいんかい。それだけで判別できるって。まーにゃ、お前もうちょいさ、恥じらい持ってカジノ行くことへ。疑ってごめんなさい。私たちあなたの偽物に嫌ってほど襲われたから。いや、俺もだよ、俺も。ま、疑ったらキリないし、とりあえず信じてみようか。さあ、行きましょう。行きましょうで、今よかった、二人とも本物で。ヒソロさんの偽物には嫌ってほど苦しめられました。偽物だと分かっていても戦うのに抵抗がありました。姉さんは平気だったようですが、姉さん、マニャ姉さん、ねえヒソロ、くどいようだけど、あなた本当に本物のヒソロよね。これいいえって選んだらどうなんだろう。いいえ、やっぱりいいや。一度信じるって言ったのにまた同じこと聞いてごめんね。あはは、意外とすんな、意外、あ、なんでそんな可愛いとこ見しちゃって。マニャ姉さん、なんだよ。ちょっとさ、こうやってなんか世話焼きたくなっちゃう
お姉さんキャラってよくない？あれこれも、あれ戻っていいのか、上行っていいのか、上行っちゃおう。あーで、ここ悪意なんのかな、開いたわ。で、この石像な、あー残酷な笑みを浮かべた女神像、残酷な笑み、残酷な、下に降りるか。で、あーまたなんかこれ壊しそう。ドーンドーンドーンえ、ドーン、これ壊すだけでこれなんかいいのかな、これ壊してていいのかな。ドーンドーンドーン、え、強くない俺、二人何も言わないの、え、ドーン、怖っ、怖くない、待って、どっち、どこが入り口なのこれ、こっちじゃね、あ、こっちだわ。あ、でも、あ、待って、あ、でも宝箱あるな、一旦これ取ってからにしよう。何があんの、調べた。お、信じる心見つけた、あ、やった、ああ、ヒストロは信じる心手に入れた。え、宝石は手に入ったんだから、こんなとこさっさと出ましょうよ。もたもたしてるとまた偽物が現れそうな気がして落ち着かな、あ、あ、あ、俺、ああそういうことだったか、友達に裏切られたって話してたけど、ここで、あ、偽物に襲われたんだ、あの人、あ、そういうことだった。世の中うまくいかないわね。私はてっきり洞窟の奥に馬車があると思ってたのにさ、洞窟の奥に馬車あったら階段きついでしょうよ。信じる心か、別に板ガラ探しが目的で洞窟に入ったわけじゃないのにな。まあでもいい代物だと思うよ。信じる心って言ったらいくらになるんでしょうか。ミネア、こういう時商人がいるとパパッと計算してくれるんですが。あー、トルネコ、早く仲間になってくれよ、捕まってる場合じゃねえぜ。信じる心、どんな人でも心を開く不思議な宝石、心開いてくれる、なんか怪しくない？信じる心を道具として使ってみた、何も起こらない。じゃあ話しかけよう。なんだよあんた、おや、なんだいその宝石は。うん、ヒューソルは信じる心をホフマンに手渡した。はあ、なぜだろう、この宝石を見ていると心が現れていくようだ。信じる心か、君たちはこの宝石をどこで手に入れたんだい、あの洞窟の中だ。なんだって、あの洞窟でか、皮肉なもんだな、俺が共に裏切られた場所に信じる心か。あー、でもそういうことだったんだろうな。お前の友達どこにいんだろう。いや待てよ、もし俺があの時友を信じていたら今とは違った結果になっていたかもしれない。あの洞窟は信じる心を試す試練の場だったんだ。大切な宝とは信じ合う人の心だったのか。俺が間違っていたよ。よし、まず君たちを信じることから始めてみよう。ぜひ俺を君たちの仲間にしてくれないか。もちろん馬車も一緒だ。お前一緒に仲間になるの？お前仲間になるの？戦闘員にはならなそうだけど。ホフマンが仲間になった。よろしくお願いします。さあ行こうか。お前仲間になるの？お前主人公気取りすんな。俺たちの前歩くな、後ろ歩け。え、なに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 、あ、で馬車動かしてくれんの？俺の馬のパトリシアだ、みんな可愛がってくれよな。ヒーブルル、さあ出発。ナスの進行、あ、そう、あのさ、あの馬車がせっかくなんだったら俺馬車の中に乗りたいんだけど。私一人を残して馬車の中に入らないでくださいね。旅の行き先を決めるのはあくまで皆さんなんですから。あー、ここからは普通に俺に委ねられんだ。馬車も手に入ったし、その上心強い仲間まで加わったしで、いいことづくしね。そう、まあそうだね。この馬車があればもっとたくさんの仲間とも一緒に旅ができますね。遠からぬ未来、私たちは頼もしい仲間を得るでしょう。そういう予感がします。今まで俺がね、一緒に旅してきた奴らが仲間になるのかね。ホフマンもお前、あーでも一瞬の仲間なんだろうな、この感じハテナだし。お前ちゃんとビジュアル用意されてんのすげえな、ホフマン。こっちの方はなんかねえかな。アメタオルスライム、もろだもかかれー。あー
メタルスライムまた来た。ものともかかれ。俺もう無理だと思った。今俺逃げ、こいつが逃げた瞬間俺の旅は終わったと思った。だがしかし俺たちの旅はここからだ。行け、こいつを倒すことで。やったぜ。行けたぜ。レベル上がった。やったよ、12レベルになったよ。やったよ、ゴゴルドありがとう。二人ともレベル上がんないね。やったー。馬車もいいけど、ゆくゆくは船で優雅に旅をしたいわね。できるんだろうな、いつか。皆さんを信じてどこまでもついていきます。すっげー信じてくれんじゃん。ホフマンさんは残念ながら導かれし者ではないようです。ああかわいそう。逆に世界にはあと5人の私たちと同じ運命を背負った導かれし者がいるはずです。うん、まあ俺が今まで一緒にいたやつらだよな。ライアン、クリフト、アリーナ、ブラウ、あれ、あ、トレネコ。あとトレネコな。俺を倒して前に進め。嫌だよ、絶対に嫌だ。うわっ、さっきの邪魔じゃん。暴れて、撃って、撃って、いらっしゃる。これつれえよ。ありがとう。こちらこそありがとう。